今回はフェイトストレンジフェイクのギル様の本気を見たユーザーの反応を紹介します。よかったら高評価、チャンネル登録お願いします。小説読んでた時から分かってたけど可視化されるとマジで勝ち目なさすぎて全力王の財宝が放つあまりの偉大さと美しさにこや惚れますわ。桁が違いすぎる。これでサーバントを気分程度とか嘘だろ。本気バビロンの両映像化されるとヤバすぎて笑ったわ。あんなん忍ぶとか無理ですやん。コロもあるとはいえアルケイデスすげえよ。しかもアルケイデスは超至近距離で密集されて放たれてるのにさばいとるからな。全方向囲まれた状態から無傷で忍げるのあいつくらいだろ。ハリアインの友しかおらんって。これは最強のサーバントですわ。普段からどれだけ手を抜いていたかわかるシーン。死亡戦でとんでもなく手を抜いてたのがわかるな。やめろよ、何伏した挙句絶対使わないって。一体雨で抜きそうになって腕ぶった切られたギルがバカみたいじゃん。全部言ったな。わざわざ本気出すのは恥だからな。いやー、最強が最強たるゆえんを存分に見せつけてくれましたね。やっぱ物量こそ正義の創建宝具数500以上の圧巻さ。同様の武器をぶつけるエルキブコロモと弓で全部無効化するアルケイデス、エクスカリバーもどき連打して総裁するリチャード。やっぱ規格外ばかりだわ。リチャードは相手の時は本気じゃないぞ。普段どんだけ慢心しとんねんって話ですよ。久しぶり元気してた？のノリデイヌマ、何回忙しそうだし、また今度なのノリデイヌマ。駆けつけいっぱい、締めのいっぱいのノリデイヌマぶっ放すのやめてもろて。しかもお互いウォーミングアップぐらい。ウォーミングアップではあるが、二人とも久しぶりの再会だから全力ぶっ放してるとかいう地獄。まあでもなしだったら3日2晩戦うつもりだったからな。マジで前哨戦という。たった二人の文字通りの戦争。とりあえずやで。キルエル君また会おうね。バイバイエヌマエリッシュ。砂漠が砂漠そのものが、これができるギルガメッシュが展開されたらまずいって。判断するエミアと無限の牽制ってやっぱやべえわ。やる気になれば無限の牽制内部ならこれくらいやれるからなあいつ。そういえばミユ兄が似たようなことしてたな。あれもヤバかった。エア使えば干渉できるぞ。エア使わなきゃ勝てないけど。逆に言えば現代人ごときにエア抜かなきゃいけないレベルなんだ。銃でどうにかなる古代人に対して向きになって核弾頭を持ち出してくるようなもんだぞ。だから実力と信念を買った上で宝具をただの便利アイテム扱いするあり方が気に食わんと、フェイカー嫌いを公言してはばからないんですね。だから雑種同士潰し合ってたので、後ろから不意打ちする本命は潰せたので、なめくしてたらやられた。でもフェイクだと自動ゲージ宝具とかもあるし、天の鎖とか鎧ゴムとか以外にもまだやれること多いよな。まあ負けた原因が満身言われて本気だったら敵なしとも言われてるから、普通に真面目にやる前提だったら、や使わずともバビロンからの宝具だけでも UBW はどうにかなった可能性はある。ウルクミン例えるなら世界が7度滅んで7度生まれるって感じっすね。実況ウルクタミ、あの二人の初めての喧嘩を記録に残した実況ウルクタミじゃないか。あんだけ訪問相手ぶっ放しといて、おそらくチーネちゃんが迷って削られた肉で言えば、やぶっ放した時の方が割合で買いのほんと行かれた性能してるわ。王の財宝でも怖いのは、下手すやフラグメンツのオジマンディアスもこんなのと同等のこと平気でする可能性。カルナさんは別ベクトルでおかしいし、この中だとマスター殺しが一番デバフになるのはカルナさんだな。あのストアポクリファの時はマスター気遣って魔力だいぶ抑えてたし、財宝の中にある魔力炉やその他もろもろでその気になればずっとこれしてられるのがヤバい。魔力切れで攻撃止めたり消滅したりを期待できない。夜空一面のゲートオブバビロン眺めてたら死んだわ。フェイクとかいうこの全力ギルエル気がいてもワンサイドゲームにならない魔境。砂漠の一部がガラス化するのもやむなしって攻防だったな。しかしまあギルがずっと楽しそうなのが良かったわ。あそこまで気色にじませておしゃべりしてくれるギル見れるのそうないし、あの性格含めてギルだしだからこそ上り詰めた面あるからね。まあフェイトあるあるの相性やな。性能だけじゃなくて性格的意味でも。全力ギルブスエルフとかいう絶好のカードを一貫でいきなり持ってくるだけのことはある。あの聖杯戦争はバレないようにするものじゃ。ここまで突き抜けや一周回って隕石とか自然災害にできるだろ。まああと2段階くらい突き抜けるから問題ない。ガス会社許された。画前アルケイデス戦が見たくなってきたぞ。一体どうやってこの弾幕を忍ぶのか。煽るために弱いと言い張るのいい。絶対クソかっこいいギルガメッシュ相手に弱いとか言えるのアルケイデスだけだよ。あれも挑発で本人も強いなとは思ってるから、挑発でも弱いとか言えるやつどんだけいるんだって感じだけど。オジマンディアスは多分史実最強だからギルガメッシュとなす存在だし。アベマのチャット欄でこれじゃ他のキャラじゃ勝負にならねえだろうってコメントを見てニヤニヤしてしまった。そりゃ初見じゃそうなるよな。本当になめくしてたんだな。専門だから何サイル先発が間髪入れずに降り注ぐようなもんよ。花火みたいで綺麗だなアホの感想。自分も花火みたいに散るんだよね。打ち上げ花火、下から見るか横から見るか俺がなるか。壊れサーバント参加しすぎなんだよな。
なんか聞いたことあっちみたいなのや古代の化け物が集まってきやがって。失礼な、よくわからん人だって参加してると偽のライダーを言って。ミリの心情としては久しぶりで、とりあえずお通しとビールとで乾杯してるようなもんである。めっちゃ久しぶりじゃん、バシバシのノリ。なお希望、これに勝てた素人なんだよってなるけど、これほど戦力差があるのに高校生相手に全力出すのはちょっと、となるが様の気持ちもわかる。ギルガメッシュ絶対やらないけど、リマーナで距離取りながら弾幕張ってや準備してぶっ破すれば大体勝てるのでは。アーチャーとしては正しいのくさ。割とそう。おまけにそこに自動迎撃宝具とか相手の攻撃を防ぐ防御兵装宝具もつく。